館ではないタイプ室なんかでかくでもなんかそうやねでも小学生ぐらいのことだよな。いやここにあるとそう見えると思うかいやってこういうこっち側は三田本島マジ普通に体育館受け取り口がめちゃくちゃ食堂だよねやっぱね奇妙な得意に襲われるな。体育館にあるまじき床のグリップなんだけどそうさあったら気をつけろハンバーガーと焼きそばとラーメンとライス大盛りとハンバーガーと焼きそばとラーメン大盛りとなんだライス大盛りと大盛りあとはうな重ください。わかりました今ラーメンが飛んできましたあれ食べますか大丈夫ですかはいらない。こういうパスができると